石の溶造の芸術、これは中性、なんか変なもん見てあるけど、これ虫、虫の声、中性、はい、あるいは虫の声、はい、これは春の風、春風、はい、はい、次は雲にガス、ガスいう字は難しい、100人中1人わからん。下は雲、雲の上に横になるいうことね、はい。これは落老、老いを楽しむ、はい。これは落日、古山の天、古山の天、落日というのは日が落ちる、まあ夕焼け。古山の天はふるさとの思い出のある天という意味、はい。これは楽天、天を楽しむ、はい。これは難しい、郷愁、郷はふるさとのこと、愁は憂い、ふるさとを思って心がなんとかなる思い、ふるさとの思いというね、今日これ何か人間が2人左右から挟んでいるような感じで面白いが、あまりよく書けていないのかもわからない、はい。これ今さっきと同じ字だけれど、教習、細く書いてみた、うん、はい。これ春風大正、春の風の吹く中で大笑いする、春、春の風、大笑いと書いている、はい。これは雨よし晴れよし、まあ言うたらね、日本の言葉で言うたら雨どく晴行みたいなもんやな、まあ半分似ている。雨の日は本を読み、晴れの日は畑を耕す、それを雨どく晴行というが、半分似ている。雨も良いよ、晴れも良いよと言っている、はい。これは鉄の心と書いて鉄心、鉄が難しい、大きい、自覚が大きい、多い、片一方左側は心、自覚が少ない、それでこういうふうな代表関係になっている、はい。これはまた雨よし晴れよし、雨どく雨季晴行という字であるということで、一応解説を終わる。